はい、腹黒いジャムおじさんの、家電紹介をしたいと思います。今日はですね、窓用のエアコンをレビューしようと思ったんですけど、それは他の方もやってるのであまり意味ないなっていうことで、多分それよりもこっちですね、自作した、窓用エアコンの、外枠の、ことについてお話ししたいと思います。この外枠のものを僕は自作したわけなんですけど、トータルの費用がざっくりで2000円ぐらいです。2000円以内でやりました。で、その内訳をお話ししたいと思います。はい。ですので、エアコンのレビューはしません。すいません。多分ね、エアコンのレビューよりも、この外枠の木材のやつ、外枠を自作した場合どれぐらい費用かかるのかっていう方が多分気になると思うんですよ。スポットエアコン買うか窓用買うかで迷ってる人の場合で、一応窓はあるけど、自分で自作した場合外枠どれぐらいかかるのと。で、僕の住んでる窓のサイズっていうのが、高さが178センチ、で、横が180センチぐらいです。はい。まあ、一般的な窓ですね。で、ちょっと、この、高さ調整できるんですけど、この高さが足りないんですよ。既存の外枠だと。なので、自分でこっちの方ですよね。自作して、作りました。はい。はい。じゃあ、内訳についてお話ししたいと思います。まず、ここ、今指じゃない、ボールペンで刺してるこの木材が 1x6 の、木なんですけど、これが、1本あたり約300円です。それを3本買いました。で、横にあるベニヤ板、ここですね。ここにただ貼り付けてあるだけです。ガムテープで。で、これが、400円ぐらいです。2本重ねています。強度を保つために。はい。で、すだれ。これが100円のやつを2枚、重ねただけです。はい。で、それから、ここですね、キャスター。わかりますかね？ざーんとキャスターを、自分で付けました。これが、4つです。で、平行にするために、1x6 の木材と、家にあった 1x4 の木材を、カットして、切っただけです。はい。で、トータルで、約2000円以内に収まったと思います。はい。これ多分業者とかに頼むと、多分1万円いっちゃうかもしれないですね。はい。で、一つ注意点としたら、この 1x6 の、木材。長い木材なんですけど、これね、買うときに、歪んでるか歪んでないか、ちゃんと確認してください。はい。僕、ちょっと歪んだやつ買ってしまったので、こんな風にちょっと間空いちゃってます。はい。っていうことじゃないですかね。でね、なんでキャスターつけたかっていうと、本来はここに固定しなきゃいけないんですよね。窓用エアコンってここの、見えるかな？ここの下の土台に固定しなきゃいけないんですけど、ここに固定しちゃうと施錠できないんですよ。施錠できなくなっちゃうので、キャスターで稼働できる方が、メリットあるなと思って、自分なりに工夫して、キャスターつけたりしました。はい。っていうことでございます。ですから、結論から言うと、
窓用エアコンの、外枠、自分で自作した場合は、トータルでだいたい2000円以内で収まりますよと。安く仕上げれば。ということです。逆に言うと、しっかりとした作りやっちゃうと、まあ、4、5千円はいっちゃうってことですね。こういう既存のやつでしっかりした感じでやるってなると。いう感じですかね。じゃあちょっとスペックだけ見てもらって、終わりにしたいなと思います。じゃあもう一回戻りましょうか。という感じでございます。今回いかがだったでしょうかね。よかったらチャンネル登録よろしくお願いいたします。ご視聴ありがとうございます。